皆さんこんにちは、どろふくチャンネルです。今回は JR 西日本大阪環状線弁天町駅を紹介してみたいと思います。弁天町駅は JR 西日本大阪環状線の駅です。所在地は大阪市港区です。大阪港への入り口にあたる駅で、 JR 西日本の環状線と大阪メトロの中央線との乗り換え駅となっています。線路と並行して阪神高速17号西大阪線と国道43号線が走っています。改札口は北口と南口の2カ所にあります。こちらが北口です。高架のホームの北の端に接続するような形の駅舎となっています。弁天町の駅名も派手に書かれてなく、1階部分はひっそりとした印象でした。改札口から直結する形で大阪ベイタワーへの通路があります。北口の自動券売機は2台、そして自動改札口は3台です。改札を入り左側が2番乗り場外回り西九条大阪方面です。乗り越し精算機もこの位置に設置されています。こちらは1番乗り場内回りです。大阪ベイタワーと阪神高速と国道43号線を挟み、弁天町駅はあります。こちらは南口です。弁天町の交差点にこの南口は設置されています。弁天町の交差点では東西に走る大阪メトロ中央線、阪神高速16号大阪港線、中央大通りと交差しています。東西に走る大阪メトロ中央線弁天町駅とは連絡通路でつながっています。先ほど紹介した北口にはないロータリーが南口には設置されています。南口1階には乗務員室や緑の券売機などが設置されています。改札口は2階にあります。南口の自動券売機は4台設置されています。自動改札口は7台です。大阪メトロとの連絡口です。こちらは南口のコンコース内です。離れた形で乗り越し精算機が2台設置されています。住環境の魅力が見直され、周辺では高層マンションなどが建ち、再開発が進む当駅周辺ですが、かつては駅の高架下に交通科学博物館が存在していました。交通に関する資料や展示車両がたくさんあり、現在資料の一部は京都鉄道博物館に移設されています。現在交通博物館があった土地は大半がコインパーキングとして利用されています。跡地を見てみて、敷地だった場所が想像より小さかったことに驚きました。この限られたスペースにたくさんの貴重な資料が詰め込まれていたんですね。この高架下に交通科学博物館の面影が少し見え隠れしています。
今回ここを訪れて京都鉄道博物館に再び行きたくなりました。ホームに上がってきました。弁天町駅は相対式ホーム2面2線を有する高架駅です。一番乗り場が内回り新今宮天王寺なら関西空港和歌山方面、そして2番乗り場が外回り西九条大阪方面となっています。弁天町駅は1961年日本国有鉄道大阪環状線全線開通により開業しました。1962年には駅の高架下に交通科学博物館が開館、そして2014年に閉館。同館の一部機能は2016年に開業した京都鉄道博物館へ継承されました。こちらは外回り西九条大阪方面です。次の駅は西九条です。弁天町駅は大阪環状線を環状する普通電車のほかに大和路線直通列車や阪和線関西空港線直通列車も当駅に停車します。ホームの幅は広く作られています。ベンチも設置されています。なんと優先座席があります。最近ではこの向きにベンチが設置されている場所が多くなってきています。ホームの窓からは博物館の跡地を上から望むことができます。こちらは内回り新間宮天王寺奈良関西空港和歌山方面です。次の駅は大正です。大阪環状線桜島線内の普通に使用される新しい車両323系が入線してきました。2016年12月24日に営業運転を開始しました。ということで今回はここまで。 JR 西日本大阪環状線弁天町駅を紹介しました。この動画に対するコメント、高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。以上、ドル福チャンネルでした。